こんにちは、のりたまです。今日は無印良品週間で購入したものがあるので紹介していきたいと思います。ではスタートです。型崩れしにくい糸で編んだ V ネックカーデガンのピンクっていうか、まあ春っぽい色を選びました。サイズは XL を選んでます。試着してみたんですけど、S とか M サイズはぴったり感はあるんですけど、着てみたらちょっと丈が短い感じがあるので、ちょっと私の体型ではオーバーサイズっぽく着るのがいいかなと思って XL にしてみました。靴下はそろそろスニーカーを履く時期になってきたので、スニーカータイプの靴下を選んでます。これはレジ脇に置いてあってつい購入してしまいました。わかめスープになります。これも結構行ったら買ってて、バターチキンカレーですね。それとイタリアで作ったチーズソースのマカロニっていうんですけど、お湯を入れてそのお鍋で煮るだけでパスタができるんですよ。味もすごいよくって美味しいので、前1回買ってこれはリピートです。定番のバウムです。チョコかけバナナを選びました。3COINSに寄ったので、この間から欲しかった調理に使うターナーを購入しました。これはね、半額の150円でお買い得でした。あとはちょっとお出かけ用に使うピンといつものゴムが割と伸びてきたので購入してます。久々に不揃いのバウムを買って食べました。今回買ったのはチョコがけバナナ、バナナチョコがけだったかな、チョコがけバナナかっていうやつにしてます。形の方が昔に比べたらちょっとスリムになったような気がするんですけど、昔のやつって本当に食べたらものすごいお腹いっぱいになったので、これでも結構お腹がいっぱいになるんですけど、まあ私的にはちょうどいいサイズかなって思いました。チョコもねすごく美味しかったです。久しぶりに食べるとやっぱり美味しいなって思いました。